こんにちは、もんです。ご視聴ありがとうございます。今回は手軽にじゃがいも栽培が楽しめるじゃがりこバケツ土というものを買ったのでご紹介したいと思います。箱の中には栽培道具一式と一緒にこのポロシリというじゃがいもが1袋入っていました。このポロシリというじゃがいもを調べてみたらカルビーが品種改良したものらしくて2017年に商品登録されていました。病害に強くてでんぷん値が低めで糖度が低い、つまり油で揚げていくと焦げにくいという品種みたいです。また形が綺麗なので剥きやすいというポテトチップ屋さんには最高の条件が揃ったポテトのようです。園芸ネットから通販が届きました。大寒波のおかげで注文から1週間もかかってしまいました。待っていたよ。そんなわけで中身の説明をします。最初見た時なんだろうと思ったんだよね。この塊ガムテープかと思ったらこんなカチカチのもん、実は土だったんですよね。びっくりするでしょ。それでこちらは肥料の入った土らしいです。それでこちらは先ほども説明しましたポロシリです。北海道のポロシリ岳から取ったみたいです。そんでこちらは謎のビニール袋。なんだろうねこれ。何に使うんだろう。こうやって開けただけでは何に使うのかさっぱりわかりません。そんでもってこちらがバケツ土の使用説明書。何さっきのビニール袋に丸いボールを入れて水を入れてかき混ぜて、でさっきの栄養の入った土を合わせると。なんだ、説明書で読むと超簡単な作業じゃん。最初に使うのはこれだね。なるほどね。これでビニール袋を使うわけが分かったわ。作業を始める前にまずは下準備。箱に穴開け作業。このじゃがりこのケースの底に12個の穴を開けろって書いてあったのでキリを使って等分に穴を開けていったら14個穴開いちゃったわ。真ん中にも3つ穴開けときました。こんな感じ。それではビニール袋にさっきのカチカチを入れて準備万端かき混ぜていこうと思います。その前に水入れないとね。3.5 リッターから4リッターの水がいるということなのでこの容器は1杯 500cc なので、7,8 杯必要ということになります。間違ってないよね。もう一回確認。はい、そんなわけで2杯目。尺が長くなるので早送り。さっきお見せしたガムテープが水を含んでこんなに大きくなりました。やるじゃないか。これびっくりだよね。手品みたい。こんなに膨れちゃいました。この状態だとじゃがりこの箱の中ではとても混ぜらんないので外に出して手で揉んだりしてるけど、これはうまく混ざらんね。なかなか。さっき入れた水とガムテープを混ぜる作業中です。だるいので3倍で早送り。だいぶ混じったんだけどまだ完全に混じってないんだわ。でじゃがりこの容器の中ではよく混ざらないんで手袋して外で混ぜることにしました。それでもってここも尺が長くなるから3倍で早送りでお見せしてるんだけどこれが意外となかなか混ざらないんだわ。大変な作業。隅の下の方に手が入らないんで、手が入らないというか入れると袋が破けそうで、力とかはいらないんで根気強くやれば大丈夫みたいで、ここまで混ざったんでさっき別の袋に肥料が入った土があると言いましたがそれを入れていきたいと思います。最初にお見せした肥料の入っている土をここで投入していくんですけどこっからが一苦労です。45リッターぐらいのゴミ袋の大きさがあれば手が楽に入るんだけどなんたってもうビニール袋が小さいからパンパンになっちゃって混ぜるのは一苦労になります。疲れたので少し休憩して袋の上から手で揉んでいたんだけど親指が袋の中に突入してしまった。ありゃ袋に穴が開いてしまいました。そんなわけで外で結局混ぜる羽目になりました。外は寒いよ。でも初めっからこうしとけばよかったって気がしますね。袋の中で混ぜようっていうのは結構大変な作業です。僕は手も大きいし袋の中じゃうまく混ざらんよ。そうかもね。
芋掘りなんて幼稚園の時やった以来だね。またおじいさんになって芋掘りするようになるとは思わなかったわ。でそんなわけで最初からこうやって外に出て土を混ぜた方が楽だったということになりました。まあ説明書通りのんびりやってもよかったんだけどね、せっかちだからね、急いでやったら穴開いちゃったんだよね、袋に。そんでもってそこから2、3センチのところまで土をまいて、その上に入っていたおろしりを2個ポンポンと置きました。芋ってこんなに深いとこに植えるもんだったのかな、知らんかったわ。それでその後土をかけてご覧の通り出来上がり。上から土を持っていっただけではだいぶ土が余っちゃうんで、上からぎゅうぎゅう手で押し込んでいきました。そんでもってその後水をたっぷりかけてやれば出来上がり。植え付けから収穫までは100日程度が目安ってネットに出ていたんで、そうすると3ヶ月後ぐらいかな。今1月だから4月5月ぐらいには収穫できるんだろうか。たっぷりお水をあげましょう。収穫できるといいですね。楽しみです。おじいさんの園芸。実は園芸ネットではもう一つ別のものも購入していました。それがこちらになります。なんだかわかりますか？ご存知の方も多いと思います。このプッチンプリンのケースを逆さまにしたみたいなやつは、これは植物を寒さから守るための防寒具みたいなもんなんです。上からポコッとかぶせるような感じのものですね。上からポコッとかぶせると冷気が当たらないよっていう品物です。大きいサイズを5個、小さいサイズを5個、全部で10個買ってくれたみたいです。うちの嫁殿が。だけどどうでしょうね、これなんか帯に短し、たすきに流しみたいな、これのサイズにぴったり合う植木鉢しか入らないような気がします。僕はアメーバブログにも書いていたんですが、以前からビニール袋を植物にかけていたんです。まあ夜中の時間だけなんですけど、これちょっと見栄えが悪いからやめてちょうだいって言われて、確かに見栄え悪いな、ゴミが置いてあるみたいだなって、そう見えんのかなとか思ってビニールをかけないでいたら、先日の大寒波の際に植木たちが大被害を受けて、大切にしていた草花がぐったり状態になってしまいました。特に嫁殿が大事にしていたラナンキュラスラックスも葉が凍ったらしい。そこでビニール袋をかぶせるのは嫌だけど、これをかぶせなさいっていう意味で買ってくれたんじゃないかなと思います。それで早速実践的に使ってみようということで植物にかけてみたんですけど、なんか不安定。背の低い植木鉢だったらご覧のようにすっぽりかぶるんですけど、背の高い植木鉢だとご覧のように花にしかかかりません。花が折れちゃうかもしれないよね。こちらは八重咲きのシクラメンです。こちらにもかぶせてみたんですけど、なんか花が折れちゃいそうだね。やっぱりダメだわなこれ。もしかして防寒するんだったらビニール袋最強説あります。お庭に出てきたついでにじゃがりこも見てみました。何の変化もないね。そりゃそうだよね、植えたばっかりだからね。それで今回買った防寒具なんですけど、結論から言うとあんまりうちでは使い物にならなかったかなって感じです。無駄だったかな。こんな地面に植えた草花には効果があるかもしれません。本日はお付き合いいただき誠にありがとうございました。じゃがりこの方は結構楽しめそうなんですけど、防寒具の方はちょっと失敗だったかもしれません。今回は園芸ネットで買ったじゃがりこセットと防寒具のレビューをしてみました。もし気に入っていただけたらいいねボタンを押してってください。それではまた次回の動画でお会いしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。さようなら。